こちらね、星出館という旅館にですね、なんとこのお庭にですね、水金窟というね、綺麗なね、音を出すサウンドの仕掛けがあります。じゃあね、これなんですけどもね、はい、構造がね、ここにちょっと説明がされてます。ちょっと見えますかね。はい、こういうものが、はい、お庭にあるということですね。やってみます。竹ですね。この竹で、まず竹を起こして、ちょっと押しますね。はい、それから水をこのようにひ杓ではい、で地中に滴る音がこれね、竹のところに耳をこう当てますと聞こえてくるという風流な仕掛けになってますね。夏はこれはいいでしょうね。はい、このような仕掛けがね、この、旅館の庭園のお庭に仕掛けられております。非常に風流ですね。はい、伊勢の星出館というね、旅館です。はい、こちらが水金窟です。